私はあやめ、35歳。夫の亮は現在単身赴任で義実家にはおらず、家には義母と私と娘が住んでいます。義父は私たちが結婚してすぐに亡くなってしまい、サーヤはおじいちゃんの顔を知りません。私はイラストレーターの仕事をしているのですが、この度独立し、自宅で仕事をしています。はじめはサーヤのお世話をしながら仕事ができるので、在宅ワークって最高だなと思っていました。しかし、義父が亡くなり、同居をスタートさせてからは、在宅ワークもいいことばかりではないと実感しました。ちょっとあやめさん、玄関の掃除はまだなの？部屋にこもってないで掃除をしなさい。こうして私が仕事をしていても、お構いなしに義母が部屋に突撃してくるからです。お母さん、さっき掃除しましたよ。私も今仕事が忙しいので、何時間もかけて掃除なんてできませんよ。義母の言う掃除というのは、大掃除のように家の隅々まで掃除をしろということなんです。でも、納期が迫っている私にとって、毎日半日も掃除をすることなんてできません。しかも最近、私がロボット掃除機を購入したことが余計にお母さんの機嫌を悪くさせており、こんな道具に頼るなんて何を考えているの？掃除というのは、ほうきや雑巾を使って、しっかり手で掃除をすることを言うのよ。掃除をする際に家電を使うことがお気に召さないようです。ほうきや雑巾を使って手で掃除をしろと言いますが、義母は家にいても家事を一切やってくれません。普段何をしているのかというと、お菓子を食べながらテレビを見たり、ご近所さんに私の悪口を言うからです。義母からいろいろ聞かされているようで、あやめさん、なんか大変ね。この言葉を会うたび言われるので、何とも言えない気持ちになります。義母も介護が絶対必要という年齢ではありませんが、以前、寮の転勤が決まった際、私もついていくと言ったのですが、この家に私一人にするつもり？あんたたちは冷たい人間ね。高齢者の世話をするとかそういう考えはないの？そう言って、私と寮に怒鳴り散らしたのです。仕方ないだろう、母さん。俺もあやめとサーヤの三人で暮らしたいよ。母さんもいい歳なんだから、一人で生活をしてくれよ。前から寮は、義母が家事を一切やらないことに対して不満に感じていたようです。しかも、家事を一切やらないくせに文句ばかり言うので、それが気に入らないんだとか。まあ、私も毎日のようにうるさく言われているので、寮の気持ちはわからなくもありません。私たちを説得してもダメだとわかったのか、義母はサーヤのところへ行き、サーヤ、聞いてよ。ママたちがバーバを邪魔者にするの、悲しいよ。まだ幼いサーヤまで巻き込んで、私たちを説得しようと試みるのです。義母の言葉を真に受けたサーヤは、私たちの方を見て、ママ、バーバかわいそうだよ。なんて言うのです。仕方なく転勤先に連れて行くか、そう思っていたのですが、何言ってんの？私はそんな都会にはついていきませんよ。なんて言うのです。義母はこの家とこの地域が気に入っており、ここから離れたくないとのこと。何言ってんだよ。ここから通えるわけないだろう。これ以上わがまま言っていると本当に置いていくからな。亮がきつめに怒ると、とうとう義母は声を上げて泣き出したのです。すっかり困りきった私たち。寮に聞くと、今回の転勤は新事業の手伝いで、都内に3年間だけ転勤をすることが決まったようです。私は寮に、3年間だけなら、単身赴任で私がお母さんの面倒を見るよ、なんて言ってしまったのです。私は昔から周りの人にお人よしと言われており、
決して義母のことは好きではありませんが、放っておくこともできませんでした。それだけではなく、義実家には大きな借金があることを結婚して早々義父から知らされました。義母はお金の管理が一切できないようで、義父や寮に内緒で借金を作ったようです。義父から息子に内緒で生活費を援助してほしい、そう言って土下座をされました。なので私は現在、義実家に月20万円を入れて生活を支援しているのです。きっと経済的な不安もあって、私たちには残ってほしいのでしょう。この提案に亮は、本当に迷惑をかけてしまって申し訳ない。母さんのことをよろしく頼むよ。と言って頭を下げていました。こうして私は在宅ワークをしながら、義母と娘のお世話をすることになりましたが、こんな感じで義母はわがまま言いたい放題。もうすでにストレスです。お母さんもういい加減にしてください。私は仕事が忙しいんですよ。これ以上文句を言うなら同居を解消し、私たちは寮のところに行きますからね。怒った私はそれだけ言い残し、再び作業部屋にこもりました。こんなやりとりがあと2年以上も続くなんて、この先思いやられるなと思っていました。そんなある日、私のスマホに義兄から電話がかかってきました。内容は、近々話があるからこちらへ来るということです。義兄と最後に会ったのって義父の葬儀かな、というくらい義兄と嫁のゆりかさんには全然会えていないのです。そんな義兄夫婦がわざわざ家に来るなんて何かあったのかなと思ってしまいました。数日後、約束通り義兄夫婦は我が家へやってきたのですが、突然義兄からこんなことを言われたのです。お母さんからいろいろ聞いているが、お前は家事をほとんどやらないらしいな。何のことかわからず、思わず、は?と言ってしまいました。ちょっと待ってください、お兄さん。私は別に何もしていないなんてことはありません。ただ最近は仕事が忙しくて、丁寧にできていないのは確かですけど。それを聞いた義兄は、ふんと鼻で笑い、ほら見ろ、やっぱりやっていないじゃないか。偉そうな口を聞いているんじゃねえよ。お母さんがかわいそうに、私だったら毎日丁寧に掃除をするのに。なぜか二人から私の家事について批判され、とても嫌な気分になりました。そもそも今日は何のためにここに来たのか全くわかりません。あの、お兄さんたちって今日は何をしに来られたんですか?私も仕事が忙しいので、できれば早くしていただきたいのですが。納期が明後日に迫っている今、一刻も早く仕事に戻りたいんです。今日は一体何をしに来たのか、お兄さんに早く話すよう促しました。実は俺たち、この家に住むことになったんだよ。突然の報告に、思わず、え?と言ってしまいました。お兄さんがここに来る?そんなの全く聞いていない。あの、そんなこと全く聞いていないんですけど、いつそんなことが決まったんですか?話を聞くと、どうやら義母と義兄夫婦の間で勝手に同居の話をしていたようです。正直私は義兄夫婦とも仲良くなく、同居するという話が出た時、がっかりしてしまいました。義兄はとにかく私を家政婦のように扱い、話し方も常に上から目線です。そのお嫁さんでありゆかりさんは、年齢に見合わない派手な格好をしています。ゴテゴテのネイルに派手な巻き髪、つけまも何枚も重ねてバサバサ。上に目指しが乗っかりそうです。もう35歳を過ぎているのに、口調も悪く、一言で言うと痛い人です。そんな人とこれから同居だなんて、そう思っていたその時。ってわけだから、母さんとの同居は解消だ。
すねかじりはさっさと出ていけ。は？すねかじり？すねかじりなんて言われ驚いた私は、思わず大きな声を出してしまいました。いつ私がお母さんのすねをかじりましたか？その言い方はありえないと思います。失礼にも程があります。実際、私はすねかじりなんかではありません。亡き義父に頼まれた生活支援のため、毎月20万円も家に入れています。なぜ今も20万円を家に入れているのか。それには義父が関係しています。まだ私たちが結婚する前の話ですが、私たちの結婚に際して義母から大反対されていたのです。寮は中学受験までした人で、大学も5本指に入る有名大学を卒業。その後一流企業へ入社しました。当然義母は寮のお嫁さんになる人は同じ一流大学を出た人を望んでいたようです。ところが嫁いできた嫁は普通の大学を出た凡人。これがどんなに義母が気に入らなかったことか。こんな頭の悪い女を嫁にするなんて、寮は女を見る目がないのね。あんたを寮とは絶対結婚させない。諦めな。このセリフを聞いた寮は当然義母を注意してくれたのですが、全く聞く耳を持ちませんでした。何度も何度も義母のところに足を運び、寮との結婚を許してもらおうと思ったのですが、来て早々塩を投げかけてきたり、大声で怒鳴ってきたり、こんなことが3ヶ月も続き、もう寮とは結婚できないかもと思い始めました。寮からは、もう義母を無視して結婚しよう、そう言われましたが、義母のことですから、探偵を使ってまで私たちの居場所を探すでしょう。それでは結婚できたとしても落ち着かないし、人の目を気にしながら生きていく覚悟が私にはありません。もう結婚をやめようかなと思い始めた時、私たちの結婚を許してくれるよう説得してくれたのが義父なんです。どんな言い方をしたかは分かりませんが、3ヶ月間ずっと義母を説得してもダメだったのに、義母が結婚を許してくれることになったのです。その時の恩がありましたので、義父が亡くなってからも私はこの家に生活費を入れていました。でも、次の言葉を聞いた瞬間、私の中で何かが崩れる音がしました。正直ね、あんたがこの家に残ると言った時、ものすごい迷惑だったのよ。あんたの顔なんか見たくもないから出ていけよ、この極つぶしが。すねかじりという言葉だけでも傷ついたのに、極つぶしだなんて。今の言葉で決心がつきました。この家を出ていきます。私がこの家を出ると言った瞬間、義母たちは大喜びしていました。早速3人で私が出て行った後の生活について、話し始めたのです。義父には申し訳ないのですが、こんなことなら生活費をいらなければよかったと後悔しました。私はサーヤと一緒に別室へ行き、今回のことを寮に報告しました。また、こうなってはもう隠しきれないので、毎月20万円生活費を入れていることも包み隠さず報告。20万円も家に入れていたことは、寮にめちゃくちゃ怒られてしまいましたが、私たちは寮のいる都内に引っ越すことを決めました。引っ越しにあたり、やらなければいけないことがたくさんあります。私は自分の家事の手間を省くため、冷蔵庫や洗濯機、お掃除ロボも最新のものにしていました。でも、引っ越し先には持っていけないので、知り合いにリサイクル業をやっている人がいるので、家に来て見積もりを出してもらいました。それなりの値段で買い取ってもらえるので、私は知り合いに引き取ってもらうことにしました。ガレージにある車も所有者は私。都内となると電車やバスも本数が多いので、公共機関を利用すれば移動ができます。車はいらないかなと思い、これをきっかけに売りに出すことに。実家の母には事情を説明したのですが、
そばにいた父が激怒していました。引っ越しの準備もあったので、その間サーヤを実家に預け、荷造りを始めました。引っ越しの日付も決まり、荷物もある程度は先に宅配便で送って、当日は身軽なままここを出ようと思います。家電と車は私たちが引っ越す当日の朝に業者に来てもらうように伝えました。何も知らない義母は私が出ていく日を伝えると目をキラキラさせて喜んでいました。当日朝の9時ごろに業者が来て、予定通り家電と車を引き取りに来ました。いきなり業者が自宅に入り、家中の家電や車を持っていくので義母は唖然。何をするのよ、この家電は私のものよ、持っていくんじゃないよ。業者に対して罵声を浴びせていましたが、私は、あら、お母さん、何をおっしゃっているんですか？ここにある家電はすべて私が購入したものですよ。私が買ったものをどうしようが私の勝手でしょ？私はそのまま業者に家電や車を持って行ってもらいました。ごたごたしていた家の中がきれいさっぱり、なんともすがすがしい気持ちになりました。そのまま私は到着したタクシーに乗って実家にいるサーヤを迎えに行きました。最後に見た義母の顔はまるで苦虫を噛みつぶしたような顔をしており、心の中でざまあみろと思っていました。義母は義兄夫婦に電話したようで、その後二人から代わる代わる電話が来ましたが、出たところで何を言われるかは分かっています。なのでそのまま電話には一切出ずスルー。本当に面倒くさい人たちだなぁと改めて実感しました。その後私たちは寮のいるマンションに引っ越し、やっと家族3人での生活を送ることができました。3人でゆっくり食事をとったり、川の字になって寝ることもできます。休日は近くの公園へ行って遊んだり、買い物を楽しんだり、ああ、こっちに来て本当によかった、と心の底から思いました。その間も3人から電話や LINE は来ましたが、全く出る気にはなりませんでした。ある日、私のスマホに義兄から何度も電話がかかってきました。最初はいつものようにスルーしていましたが、電話が切れてはかかりを繰り返してきたので、何かあったのかと思い電話に出ることに。すると、義兄は切羽詰まったような声で私に助けを求めてきたのです。助けてくれ、生活費が底をつきそうなんだ。このままだと食べていけなくなってしまう。何のことかさっぱりわかりませんでした。話を聞くと、義兄夫婦はこの家には義父の残した遺産があると思い込んでいたようです。なぜ義父の遺産があると思ったのか聞いたら、君が仕事もしないで家にいたのは、親父の遺産を好き勝手使っていると俺たちは思ったんだ。そんな呆れた理由を聞き、思わず鼻で笑ってしまいました。話を聞くと、どうやら義兄夫婦は義父の遺産を当てにして仕事を辞め、買い物や飲食でクレカを使いまくったそうです。ある日ポストを見ると、クレカの督促状がたくさん届いていたそうです。不審に思ったゆかりさんは義母から通帳を借り記入してきたところびっくり。通帳の中にはほとんどお金が残っておらず、義兄夫婦は遺産の話を義母にしましたが、義母も遺産があると思い込んでいたようです。督促状はどんどんたまり、電話もかかってきており、ご飯のおかずを買うお金もあまりないんだとか。前から言いましたよね、義父の遺産はないって。むしろ義母が作った借金があり、負の遺産しか残っていないって。以前にも負の遺産しか残っていないと話しましたが、全然信じてくれなくて。でもこの通帳を見て、ようやく遺産がないことが分かったそうです。さらに義母も貯金がなく、私が毎月20万円入れていたことも暴露しました。今まで私が家にお金を入れていたから義母は生活ができたんですよ。私はすねかじりでも極つぶしでもありませんよ。その事実を知った義兄は私に
経済的支援をしてほしいと言ってきたのです。頼むよ、母さんはまだ遺産があると思い込み夜の店で散財しているんだ。このままだと一家離散の危機だ。なんとかしてくれ。義兄は今にも泣きそうな声で、今まで通り毎月20万円私に仕送りしてほしいと言っています。あんなことを言っておきながら支援してほしいなんて都合が良すぎるのではないでしょうか。もちろん義兄たちを助けたいなんて全く思っていませんけどね。あんなことを言っておきながら助けてなんて虫が良すぎですよね。お金がないならまた仕事をして自分たちで何とかしてくださいね。そう言って私は電話を切りました。すると今度は義母から電話がかかってきて、ごめんなさい、あやめさん、私たちが間違っていたわ。あなたがいなくなってから生活が苦しくて、どんなにあなたに助けられたか今わかったわ。話を聞くと、今まで自由に使えたお金も義兄夫婦に財布を握られ不満な様子。それだけではなく、ゆかりさんは仕事を理由に家事を一切やらないんだとか。これも義母にとっては不満な様子で、私と同居していた頃は家事は私がやっていたので義母はずっとゴロゴロしていました。それもできなくなってしまった今、義兄夫婦と別居し私たちと一緒に暮らしたいと泣いて懇願してきたのです。もうあなたのことをすねかじりなんて一切言わない。家事も分担するし無駄遣いもしないと約束する。だから私を見捨てないで。義母の必死な様子に思わず吹いてしまいそうになりました。もちろん今さら謝られても遅いです。私も亮も義母と一緒に暮らしたいなんてこれっぽっちも考えていませんから。あまりにしつこかったので仕事を理由に電話を切らせていただきました。その後も電話や LINE が来ましたが全て拒否。私も亮も引っ越し先を教えていないので3人が突撃してくることはありませんでした。義父の遺産があると思い込み好き勝手やりまくっていた3人ですが、その後お金が払えなくなり家を手放すことに。家を売って少しでもお金になればと思ったそうですが、大した金額で家は売れなかったようです。3人は安くて古いアパートへ身を寄せ、仕事をしながら生活費を稼いでいるようですが、義母は相変わらず家事をしないようで毎日言い合いになっているんだとか。義兄夫婦も最初は派手な格好をしていましたが、お金がなくなった今ネイルもまつげもできず、やつれた顔で毎日過ごしているようです。ちょっとかわいそうかなと思ったのですが、寮からいい薬になるから放っておけと言われたので、そのまま放っておくことに。狭いアパートに3人での生活はきっと想像以上に苦痛でしょう。これからは気持ちを改め、お金を大切に使ってほしいですね。